皆さん、こんにちは。グレイスカウンセリング心理カウンセラーの金尾美穂です。いかがお過ごしでしたか？皆さんはエナジーヴァンパイアという言葉をご存知でしょうか？ヴァンパイアというのは吸血鬼のことですよね。つまりエナジーヴァンパイアというのは相手からやる気や気力などのエネルギーを吸い取ってしまう人のことなんです。もともとはスピリチュアルな方面から発生した言葉のようです。この人と話すとなんだか疲れるとか、話した後からもやーっと嫌な気持ちがする。こんな経験は誰でもあるかもしれません。これは相手があなたのエネルギーを吸い取ったことで感じる感覚なんです。一緒にいて元気をもらえる人と元気を吸い取る人、どちらがいいですかと聞かれたら、やっぱり元気をくれる人と一緒にいたいと誰でも思いますよね。友達関係だったり、職場の上司部下、夫婦関係などでなんとなく会話がスムーズにいかないなぁと感じたり、もしかしたらちょっと自分避けられてるかもと思うとしたら、それはあなたが気がつかないうちにエナジーヴァンパイアになってるからかもしれません。今日は私が考える2種類のエナジーヴァンパイアについてお話ししたいと思います。一つ目はポジティブヴァンパイアです。ポジティブヴァンパイアの人は一般的に元気で自信に満ちています。そして自信なさげな人を見るとアドバイスをしたり元気にしてあげようと考えるんです。元気づけてあげることのどこが悪いのと思う方もいらっしゃるかもしれません。でもすっごく元気な人と話をしたから疲れたという経験がある方も多いんじゃないでしょうか。でもポジティブヴァンパイア、具体的に何が問題なんでしょう？ポジティブヴァンパイアの人には大きな特徴があります。それは、私はできるけどあなたはできていない。私は分かってるけどあなたは分かっていないというように、自分が常に上で相手は下というスタンスの話し方をしてしまうところなんです。例えば、そのやり方じゃダメだから私が教えてあげるというアドバイス。最初に相手はダメという否定があって、そのダメな相手の上に私が立つという構図になっています。だから下からあなたを支えている相手はエネルギーが取られて疲れてしまうんです。同じアドバイスでも、ここいいね、でもこっちを変えたらもっと良くなるよというアドバイスなら、相手は疲れることがありません。まず相手のいいところを認めて、その上でもっと良くなる方法をアドバイスしてるからなんです。この方法だったらあなたの元気なエネルギーが相手に流れて、相手も元気になることができます。もう一つはネガティブヴァンパイアです。ネガティブヴァンパイアの特徴は、でも、だってなど言い訳が多いところです。どちらかというと依存的なタイプの人が多いようです。自分に自信が持てなくて、誰かに励ましてほしい、甘えたい、できれば誰かが何とかしてくれればいいのにという気持ちがどこかにあります。周りの人はそれを察して、そんなあなたを励まさなくちゃと感じるからエネルギーが取られて疲れちゃうんです。また家族だったり子供、友達など身近な人が何かに挑戦したい、やりたいんだと話した時に、大丈夫？ちょっと無理なんじゃない？といったネガティブな反応が最初に出てしまうという人も多いかもしれません。無意識に出てしまうこのネガティブ反応は、頑張ってみようと考えている相手のエネルギーを
思う以上に吸い取ってしまいます。何かに挑戦するときは誰でもちょっと不安だし、励ましてほしいものですよね。それなのに否定的な反応が思わず出てしまうのは、あなたが相手を心配してるからですよね。でもよくよく考えてみると、相手がうまくいかなかった時に、あなた自身が失望することを心配してるんです。だから最初から期待しないことで自分を守ろうとする反応なんです。人間は誰だって人に認めてほしいという思いがありますよね。ポジティブヴァンパイアとネガティブヴァンパイア、一見正反対のように見えますが、実は共通点があります。それは誰かに自分を認めてほしいという思いが言葉の下に隠れているところなんです。人に認めてほしいという思いが強いのは、実は自分が自分を認めていないからなんです。心の奥底で自分はダメだと信じてしまっているんです。でも自分がそう思っている限り、どんなに人が外からエネルギーを与えたとしても満腹になることってないんです。それで底なしのヴァンパイアになってしまうわけです。人を認めるということは誰にとってもエネルギーを使う作業です。だからまずあなた自身がたくさん自分を褒めて、自分のいいところを認めてください。そうやっていっぱいエネルギーをまず蓄えて、そして今度はあなたが人を認めてあげてください。認めてもらった人は嬉しいから、あなたに自然と感謝をしてあなたのことを認めてくれるようになります。こうなれば好循環、あなたの心のエネルギーはいつも満タンです。さあ、今日の話、皆さんはどう思いましたか？悩みはあなたとあなたの家族がもっともっと幸せになるための